こんにちは、トランペッターの宇野と申します。本日はなんかいろいろご報告がありまして、先日の28日ですかね、ロンドンハーツの3時間スペシャルの、ドッキリ、トランペットドッキリの、仕掛け人をさせてもらいました。とても嬉しく、思って、いろいろ反響もあって、いろんなコメントいただいたりとか、本当に見てくださった方々にはありがとうございますと言いたいなと思って、まあそれの動画なんですけれども、そうですね、まあドッキリということだったんですけれども、皆さん、そうですね、教えたのは三四郎の小宮さんと、あとひょっこりはんと橋本さん、銀シャリの橋本さんですね。本当になんかこう、皆さんやっぱ芸人さんも一人一人が真剣にこう取り組んでて、やっぱそういうで練習とかも合間にすごくしてたっていうのを聞いたり、なんか見せてもらったりとかしてて、本当なんか自分が昔に戻ったかのような感じですごく感慨深かったですね。なんかもっと僕も練習しなあかんなとか、すごい多忙なスケジュールの中で、やっぱりトランペットって練習することって楽器がなくてもやっぱできたりすると思うんですよね。で、僕は高校生の頃とか、中学校の頃とか、どうもう楽器を持ってない時にすごくこう不安になるんですよね。今吹いてないと、もう下手くそになっちゃうみたいな、すごく焦りで、もうずっと楽器を触ってずっと吹いてたんですけれども、まあちょっとしたこうノイローゼみたいな、なんかワーカーホリックかみたいな感じでこうやってたんですけれども、なんかそれってなんかもうすごくなんか怖いなって自分でも今考えたら思うんですけれども、まあそういう方、今もそういう方だったりとか、なんかこう仕事が忙しくてなかなか練習できませんっていう方に、なんかいい情報が今ちょっとお伝えできればなっていうのがありますね。で、僕はどういうふうな練習、それこそ芸人さんみたいに忙しくてもなんかできることないかなっていうのを疑問に思ってる方にお勧めするのは、やっぱその口の中のタンギングですね。トランペットを吹く時にタタタタタタって頭で感じてたとしても、口の中がトランペットを吹く時には口先は動いてるけどベロ全然動いてへんみたいな、そういう風な状態になってしまう楽器なんですよね、トランペットって。普通に口はタタタタタタって言えるのに、楽器をつけたらタタタタタじゃなくてブブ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 
がちゃんとこうタタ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 タ空気の流れによって下が一緒にこうついてきてるかなっていうのを確認する必要があって、同時にそれがもう当たり前のようになってないとこういけないと僕はすごく思うので、あの電車の中とかガタンゴトンガタンゴトンに合わせてこうツツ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 とか歩いてる時にツツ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 ツとかツツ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 とか3連符でなんかタタタタタってツツツツツってやったりとか、本当になんかそれやってから結構タンギングが楽になったりとか、音の発音が良くなったりとか、なんかたくさんあるので、ぜひ皆さんもこういう風なことをやってもらえたらなと思います、はい、これが、まあ、何も持ってなくても移動中とかでもできる練習の方法ですね。あとはもう口も閉じた状態でさっきのまあ、できる限りテンポはあった方がいいんですけれども、あのそういう風にあの練習してくださると何か絶対変わるはずなので、やってもらえればなと思います。そうですね、まあ、あのロンドンハーツまたあの見たいなっていう方がございましたら、まあ
なんか YouTube で、 YouTube じゃないか、なんか動画で探せばなんか出てくるとか言ってなんか言ってますので、見れるんじゃないかなと思います。なんかいろんなサイトで見れるのかなと思うので、まあぜひ見てやってください。はい、なんかそのゴッドファーザーを吹いてるんですけれども、まあゴッドファーザーのそのをちゃんと僕は吹いてるので、はい、その内容はあれなんですけど、それ中も吹いてるのは僕の音源なので、まあぜひ音の感じとかをなんかイメージしていただければなと思います。なので、まあ引き続きレッスンなども募集してますので、習いたいなとか、なんか少しでも思ってくださったら、内容欄、概要欄に、貼り付けておきますので、ご連絡くださるとありがたいなと思います。それではちょっとご報告でした。ありがとうございます。